その髪なんて言ってやってもらったの？飴色になるまで染めてくださいって言った。お前レシピ？これ柔らかいな。竹串がスッと通る柔らかさだな。お前レシピ？コンビニ行くけど何か行きます？コーラとパイの実と、あと今週のジャンプカッコあれば。お前レシピ？このパイの実少々もらっていい？お前レシピ？少々もらう。少々ってね。少々。レシピ本でしょ。1個か2個だろ。大体、そんなもん。いや、てか自炊したいんですよね、俺もっと。しない？いや、だからみんなするじゃないですか。まあそっか。うん、まあしないか。おすすめの、うん、これがまあ手当たり最初はいいんじゃないみたいな。あれば。日清の焼きそばの冷凍食品ですよ。いや、チンじゃんだから。え？それ自炊って言わないでしょ。それやってるよ。1個7、80円ぐらいのね。うんうん。いや、違う。いいじゃん。俺もやってます、それは。え、できんの？うん。いや、できんのか？ワット設定して分数やればいいんだから、うん、できますよ。もっとその火とか使いたいとか。そういうことですよ。そうそうそう。じゃあ、ボンカレー優先しない。いや、なんかそれも、レトルトじゃん。いや、火使ってるよ。いや、自炊じゃない。なんかもっと包丁使ったりとか、なんかちょっとこう炒めたりとか、そういうなんか手間をかけたいわけですよ。え？自炊ってそうでしょ、なんか。何？封を開けるとき包丁使ったり。ああ、いいよ、いいよ。いや、そういうことじゃないんだよ。なんか料理慣れてる人みんなやるから。うん。いや、うん、そうだけど、違うんだよ。うん、なんかもう。端っこピッ。いや、あ、わかった。いや、野菜切らしてください。野菜切る。あ、野菜切る？野菜切るやつ。カレー？カレーだな。カレー？カレーとかいい。いいんじゃない？カレーで、だから野菜切って、うん、ボンカレー優先しない。いや結局レトルトじゃねえかよ。ちげえ、わか伝わんないな、なんか。やっせーな、スコスコじゃねえよ。グーシコなのでスコ。グーシコって言ってるじゃん。グーシコなのでスコ。AV じゃねえかよな。AV のコメント欄じゃねえか、そんなの。スプハボいいわお前。創生見て長らく経ちますが、AV のレビューいる分の